大きいですね。竿が違う。ああ、そうですね。で曲がりも全然違いますね。やった早速うまい。ちょっとバス持ってた。これで切りで。でもまあもうやったる。なかなかいたずのが。感じ。それはね。1枚目。1枚目。あや、すごいな。降りますよ、ここずっとこう流しよったら。あ、そう。ありがとうございました。よく当たりもあって、で先週から。なんかけど細い方のサウが面白い。ああ、サウがね、今日はちょっともう怪物タイプ。はい、もしギリザをやってみるやったらこっち。はい、あ、来ましたね。いや、これはね、タイと思いますね。けど結構サウが。いや、まあね、はい。ね、食い上げてきたんで。はい。ええ方や。